キャプテン、急いで。戻ってきてくれてよかったけど、祝福を浴びたみたいね。ジョセフから受け取ったものがそれに見合うといいけど。それはそうと別の問題があるの。ラッシュがいないの。居場所がわからない。ちょっと様子を見てくるって言ってそのまま帰ってこないのよ。嫌な予感がする。お願い、カウンティーで探してみて。ここの人たちは私に任せていいから、くれぐれも気をつけてね。なんでかしら、人質はもらったよ。ラッシュっていうね、肥料工場まで来るんだ。お仕置きしてやる。おい、誰かパンチをまともに当てられないやつはいねえか。いたら闘技場まで来てくれ。道順は看板通りだ。次会ったら蹴り飛ばしてやる。そう、カッカしねえで、話でも聞いてけ。双子って聞きゃ興味も出るだろ。ちょっと前からあいつらと組んでて、俺はその右腕ってところだ。すげえだろ。互いに金を貸したり借りたり、持ちつ持たれつって関係だ。今回は俺が借りを作ってる。で、今はちょいと、財政なんてやつでな。今必要なのはすぐ金になって、しかも大儲けできる案件、それだけさ。そこで提案がある。アリーナにはファイターがいる。その連中と張り合えそうなやつが必要なんだ。だがまずは、やつらをノックアウトさせるだけのパンチ力があんたにあるのか知りて。このマシンに一発食らわせて力を測ってくれ。俺が試した時は壊しちまったんだ。その半分もいきゃ大したもんだ。すげえパンチだ。あんたとはやり合いたくねえな。よし、実戦だ。武器をしまって俺についてこい。向こうじゃどうせ使えねえからな。こっちだ、すぐそこだ。俺もかつてはファイターだったんだ。当時はそこそこ強くてな、連勝してたんだぜ。17人連続 KO さ。17人だぞ。でもやめることにしたんだ。俺の力は異常だった。最後の対戦相手を思いっきり殴ったら脳天をぶちまけちまった。マジだぜ、ぶっちゃってな。それで気づいたんだ、俺には制御不能の特別な力があるってな。よし、着いたぞ。中に入れ。仲間が手続きの手伝いをしてくれる。愛想よくしろ、目は合わせんな。終わったらドアを開けてやるから、武器庫で会おう。頼んだぜ、カモジャニー。ジャンプ。ねえ、そこのあんた、私秘密を知ってるんだ。あの腰抜けに連れてこられたんでしょ。ついてきて。闘技場で何より大切なのは、とにかく声を出して注目を集めて。歯をバキバキにしてんだよ。ひたすら顔面狙ってけ。誰にとっても弱点だ。前に肉を食ってきてな。力が奴らは終わりだ。ねえ、参戦するならリングネームがいるだろ。あんたの相手にかけりゃいいってわかるような。そうだね、ロリポップがいい。ロリポップだよ。そんな顔してる。いいね、おちびちゃん。ロリポップで行こうか。リングに上がんな、ロリポップ。さあ、腰抜けからまた新鮮な生贄が届いたよ。その名もロリポップ。残酷な運命がお待ちかねだぜ。
大逆殺になるぜ。うすぎたね、野郎ども。ようこそ放射線グムの真下に掘られた最高の闘技場へ。さあ、ここで新しいお友達ロリポップの登場だ。さっきのように長続きすることも願うぜ。Thank you.
自分がイケてるホットな野郎だと思ってんのか？なんでかって？だってさっきのお前がまさにそうだったんだよ。すげえ暴れっぷりで俺が会った中で一番のバカ野郎さ。もちろん褒め言葉だ。俺とお前が組めばすげえことができる。すげえことがな。ミッキーとルーを付け狙ってんだろ。俺なら近くまで連れてってやれるぜ。その後は好きにすりゃいい。なんとかしてやる。任せとけよ。人肌脱ごうじゃねえか。ちょいと考えなきゃならねえ。悪いがもう言ってくれ。ちょろちょろされたら気が散って仕方ねえや。また連絡する。いつか友達できるといいな。